旅団が13人全員一堂に会するのって何年ぶりだっけか、フェイター。3年2ヶ月といても、あの時とは2人メンツが違うね。マッチ、4番は密かの野郎は今日はちゃんと来るんだろうな。知らないね。私に聞くな。私密か嫌いね。なぜ団長あいつのわがまま許すか。腕がいいからだろう。腕ね。あいつのバンジー構えよーくできてる。買いかぶりだ。大したことねえよ、あんなやつ。信長、てめえさっきから黙って聞いてるや。ちっとも黙ってなかったじゃねえか、フランクリン。ところで団長、全員集めて何する気だろう。そりゃ私たち盗賊、物盗むに決まってるね。そりゃそうだけど。